ちょっと待ってな。うん、OK。はい、どうも、しそうめ TV のしそうめです。なんでやねん、ウエスターやろ。なんでしそうめかっていうのをね、教えましょう。実はここ。見ます？これ今日、僕はおかしく見える。ここ。黒。多分、知ってましたね。あの、しそが梅に乗ってるかのような感じに見えるから、しそうめ。よしや。いや、ウエスターって言うから。梅スター TV のゆうたです。 SNZ シンジです。はい、というわけでなんかシンジ君の新しい技みたいなの出たけど、シンジコマンドや、シンジコマンド。まあ髪の色も変えましたっていうことで、今回の企画は、逆立ち皆さんに教えます企画。逆立ち企画やっていくので準備していきたいと思います。イエーイ。というわけでね、準備が整ったので早速ね、逆立ちの仕方を教えていきたいと思います。まず僕からやってるんですよ。どうする？いや、まあまあ一回、まあ、頑張って一回手本見せる、見せようか、見せようか。じゃあね、まず逆立ちなんですけど、逆立ちね、あのそういうのいいけど俺ずつね、完全にお前の身長に比べたら多分お前切れてるよな。難しいな、うん、だから結構端っこにおらないんだったわ。引っ張るよな。まあ逆立ちですね、多分あのみんなが基本的にやる逆立ちって多分こうなんですよ、うん、こうやってっていうやつなんですよ、うん、あのめっちゃ難しいっていうか多分怖い、うん、怖いかな、多分。特に背の高い人間は結構難しいかなっていうのがあるんで、今回あの逆立ちの、まあ、姿勢とかも完全になんていうマスターできる、うん、まあ、バランスとかいけるかな、まあ、特に腕力とか、まあ、鍛えてからやった方がいいっていうのもあるんですけど、うん、まあ、とりあえず腕力鍛えてるっていう手でやっていきたいと思います。じゃあね、まずあの逆立ちなんですけど、先ほどとは逆の方向でまず適当に手つくんじゃないですか。で、ピュッと足上げますよ。あれやな、俺が書いてなかったやな。あの、じゃあ、あの、こういこうか、うん、こう足上げていきます、うん、ある程度いいところまでいったら壁にちょっと体重かけたまま、こう下がるんですよ。で、また足上げて、で、下がって、で、大体、なんていうんだろう、頭と手で三角形作る、こんな感じっすね。どうだやな。違いますね。まああの適当に三角形作りましょう。まあ大体これが肩幅ぐらいの三角形かな。そう、ね。若干広いな。肩幅ぐらいの三角形みたいな。うん、でまあ頭と両手とで三角形作る。まあそれが基本的な形かな。僕はでもいつもそんな感じですね。腐ってる。お、エビゾットで、エビゾットで。いえ。はぁ、しんどい。はい、というわけでね、新宿。いけるかな、ちょっと。試してもらいたいと思います。最初、クラウチングスタートでいいのかな。まあ、そんな感じかな。まあ、シンジスタート SNZ。 シンジ君、行きます。はい、シンジ君ギャラフが出てきます。今日ベント入れてないよな。はい、じゃあシンジ君の、気を取り直してシンジ君のチャレンジスタートします。レッツゴー。ちょっと高いっすね。ちょっと手塚さん入ってる。手塚さん、お、オッケーいいよ。いいよ。俺のとこ倒れてきた。オッケー。そのままいいよ、その調子。なんかあったら支えてあげるから。もう限界やけど。もうちょっと頑張れ。
頑張れ、いけ。まあでもね、結構ね、しんどいと思うんで、これ、ね、時間経てば経つほどね、そう、無理になってくるんで、まあでも基本的な形としては、まあ、今言った通りの、まあね、普通に上がる人は、もう一発でこうやって蹴って、あるのし、こう入れてもらってもらう。でも、多分、怖いと思うんで、一発でいけない人は、うん、ってやってもらうのがいいかな、うん、基本的に歩くときは片手に体重を乗せて歩くって感じかな。そのときはこっちに左、うん、右手を上げるときは左に重心を持ってって右に、うん、右手に重心を持ってったときに左手を後ろに上げる、うん。まあ、歩くのと同じような感じやな。まあまあそんな感じですね。で、一番難易度の高い豆逆立ちはこうです。こうやって一番楽、うん、早いから。まあな。で、まあ、こっちからやるのが怖くないやっていうのはこっちからやってもらって、で、これ基本の形にしてもらえれば、うん、全然問題ないかなっていう感じですね。まあ結構体力使うんですね。まあ今回の企画はこんなところで終わりたいと思います。チャンネル登録高評価ぜひぜひお願いします。またね、まあなんか逆立ちの帽子シンジ君が上達するかもしれないんでね、その時はまた動画上げたいと思います。インスタとツイッターもやってるんでね、それも登録の方ですね。お願いします。では、ありがとう。しんど。それだ。あ、逆立ち、ハンマーやかん、サッカーやで。